したん？どうしたん？降りたくないの？じゃあまた来ような。降りないと。次は違う船に乗りましょうな。じゃあ降りるか。それまた全部持ってこなあかんねん。確かに。じゃあ降りよう。あ、ウィッシュじゃない？いいね、このまま乗りたいね。悲しいの？すごい広いですね。トイレだ。お風呂とトイレ。すごいね。一泊だけじゃもったいないわ。うん、まあそういうところじゃないからな。うん。でもでも良さそうや、あのさんで。なあ、ほんまや。いくらか知らんけど。お盆やん、お盆。あ、確かに。あ？行こう。はい、行こう。すごい長そう。ね、スライダー面白そう。二つあるんだ。うん。また撮りましょう。